献立に迷った時はチャンネル登録をしてぜひ参考にしてください。動画が良ければグッドボタンもよろしくお願いします。皆さんこんばんは、高校生のママドーチャンネルのドーチです。今回はチーズテリーヌを作っていきます。ボウルにクリームチーズ 200g を入れて、これは常温で柔らかくしておきましょう。グラニュー糖 80g も加えます。ゴムベラですり混ぜていきます。卵2個は1個ずつ加えて、その都度よく混ぜていきます。この時は泡立て器に変えた方が混ぜやすいと思います。もう1個も加えてさらによく混ぜていきます。生クリーム 200cc を加えて、バニラオイル数滴も加えます。そして再びよく混ぜていきます。コーンスターチ大さじ1を加えてしっかり混ぜていきます。オーブンは170度に予熱しておきます。型にクッキングシートを敷いて先ほどの生地を流し入れていきます。竹串なので表面の気泡を潰しておきましょう。天板にお湯適量を張ります。上から先ほどの型を乗せて170度に予熱したオーブンで40分焼いていきます。焼けたら冷蔵庫でしっかり冷ましていきます。完成しました。あれから冷蔵庫で何時間か冷やしてしっかり冷めたのでカットしたんですけど、めっちゃ美味しそうにできました。生地もしっかりしっとりしててめっちゃ美味しそうです。では早速食べていきます。いただきます。すってフォークが入ります。美味しそう。めちゃ口どけが良くて滑らかで超美味しいです。これはチーズ好きにはたまりませんね。口の中でとろけます。作り方は混ぜて型に流して焼くだけですっごく簡単なのにめっちゃくちゃ美味しいのでプレゼントにもぴったりだと思います。もちろんお菓子のおやつのタイムにもぴったりだと思うんですけど、めっちゃ美味しいのでぜひ作ってみてください。星 4.9。 最後まで見ていただきありがとうございます。もしよければこちらの動画を見ていってください。チャンネル登録は私のお腹を押していただけると簡単にできるのでぜひお願いします。では